にちは。今回は日々は過ぎれど飯うまし第10話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。まこっちゃん嫁にしたい。やった料理がちゃんとできるまこっちって最高だわ。体もムチムチしてそうだしな。料理してるまこっちなんかエロい。このアニメって謎に毎週調理シーンあるよね。一応飯してるアニメだから一応。まこっち有料物件では嫁にしてあげたい。物より写真要素あるな。いいスマホ使ってるな。ノルマのフルコネーム。お前らも友達とこういうことした思い出あるの？あったけど連絡取らんくなっちまったわ。お前ら思い出話する相手はお前らと思い出話するぞ。このアニメいいよね。2期作ってもいいんじゃないかと思う。オリジナルだしできるだろ。これオリジナルなの？原作はなかったと思うけど。そうよ。 TA は全然2期やらんからな。原作付きも有頂天とスキップとローファーくらいだ。その代わりにクールやるからな。秘宝来週最終回。嘘だどんどこどん。もう終わりか。今期は面白いアニメ多かったな。終わりマークないけどマジ。やっと馴染んできたのに。羊ちゃんは魚が苦手。ヌメヌメしたものがダメと見た。一人だけ独身、一人だけ既婚者だったりすると思い出話が辛そう。コミュ障2人はやばいかも。焼き魚の作が頑張ったな。これ PA の作品としてはどういうジャンルだろう。お仕事女の子シリーズでもないし冒険ものでもない。今回のあらすじまた全部書いてある。あらすじとしては正しい。予告あらすじみたいなのが多い中、これは観光三姉妹アニメの中ではあんまり聖地化させようっていうリアルの場所は出してこないな。高尾山は架空の山だった。今秋ならクリスマスか大晦日で最終話か。飯部分以外も面白かった。大学1、2年という絶妙なモラトリアムな時期なのがいいよね。もっと大学生アニメ増えてほしい。3年からは卒業とか就活がメインになるからな。かまどでご飯炊けるのか、すげえな。かまどで炊飯とかレベル高い。慣れてないとかまどご飯はむずいぞ。すごく食文化研究部っぽいことしてる。ここまで料理できるとは良いお嫁さんになるね。これは絶対うまい。ダミーサークル言いながら割とちゃんと活動してるよな。もはや成り立ちだけで普通に立派なサークルよ。運転手の負担多すぎ。毒殺された議連みたいな目してる。目がバッキバキ。ドライバー一人はつらい。家でけー。家で稼ぎだろ。大豪邸だな。地方だとしてもでけえ。ママン美人。だいぶ若いママね。 JD の娘がいるようには見えんぞ。宇崎ちゃんのママよりマシだけど。かやぶき屋根で草民泊してぼったくれよ。人住んでなかったら痛むぞ。民泊にしたら外人1泊10万円取れそう。トトロで出てきそうな絵。あれよりは古いんじゃね。こんな家町の歴史保存のやつで観光地になるだろこんなの。最近は何するにしても YouTube でやり方そのまま映像として出てくるのありがたい。消し済みを消し済みとして使うアニメ珍しいな。羊ちゃんかわよ。小学校の同級生とか20歳の頃には忘れてたぞ。ど田舎すぎると何やってるのと聞かれて大学名答えてもそれが早慶レベルでも理解されないことあるよな。田舎は東大、京大、地元の国立、早慶、その他みたいな感覚。でも火打ち石あったのはなぜ？ガス切れに備えてんじゃね。シメの水遁って初めて聞いた。お風呂に入りながら写真撮れよ。お風呂シーンカットすんな。風呂カット決してエロい意味ではなく学術的な意味からどんな風呂か見たかったのに。古い家の普段してない布団ってカビ臭くて辛いのにそこは描かないのな。羊ちゃんが干してくれてたんだよ。この古民家維持するにも金かかりそう。家もでかかったし結構資産家かな。平和で良い癒しの時間が終わってしまった。
中優と今のみんなと交わらないところがいいな。今後にも期待。本島最高アニメシーンだよ日々飯。染み入る良さがある。ほんと色気より食い気のアニメで日々飯はいい。この間味噌汁とバターがこのアニメのために書き下ろされた曲じゃないことを知って驚愕した。こんなにぴったりな曲をよくあてがったな。相変わらず幸せなお話に満ち溢れて素晴らしいな。あと2話でこのゴールデンタイムが終わっちゃうの世界の欠陥だろうがよ。里帰りをしたまこっち。幼なじみと久しぶりに会えてよかった。大学では食文化研究部のみなと友達だし、本当にまこっちは友達に恵まれてるね。いろりで作るご飯は美味しいだろうな。こういう雰囲気のアニメって良いですね。まこっちゃんの昔なじみと出会う話。人見知りなまこっちゃんを変えたのは間違いなくサークルでしょうね。だからこそ今を大事にしようという心温まるエピソード。昔なじみ2人組も素敵な性格。火起こしする2人も見てて微笑ましかった。まこっちの里帰り券、サークル旅行。クレアちゃん、朝4時からずっと運転本当にお疲れ様でした。ゆなちゃんとひよりちゃんと思い出話をして、食文化研究部のみんなとの体験がいつか思い出話になるという締め方も良かった。あと先週に続き、つつじちゃん友達思い出好き。本当居心地が良い作品。旅行を兼ねてまこの里帰り。祖母の古民家に海が見えるレトロな街とか素敵だけど、舞台どこなんだろう。つつじとナナの火起こし大作戦。今年の同窓会。マコを思うと本当に良かった。思い出は一生もの。一度でいいから古民家泊まってみたいな。古民家で料理、かまどやいろりを使ったご飯作り、なかなかできない貴重な体験ですね。釜で炊いたご飯、めちゃめちゃ美味しいんだよな。いろりの焼き魚や鍋もナイス。一つまた一つと増える港の楽しい思い出。これからもまこっちたちの活躍が楽しみ。小学校の思い出しか話せなかったが、今は大学の港の思い出がいの一番に出てくる。マコが大学生活を思いっきり楽しめている証拠で、帰省した地元に向けたただいまと今の居場所、食文化研究部に向けたただいま、2つのただいまが重なる良いタイトル回収。全体の情緒で7話に否定する人間関係描写もタイトル回収も京都府伊根町の空気感もいろり火起こし体験も全てが完璧すぎる。ギャグ基調でありながらここまで綺麗な物語を作れるとは。娘が大学の友達を連れて地元へ。親は嬉しいだろうな。誰かに話すことができる思い出があるのは今が楽しいからで幸せなことですよね。地元の友達に久しぶりに会ったら見た目が変わってて、でも中身はあの頃のままでの気分を味わえました。急はやってきたからこそ見せられる今までの思い出たち。気づけばまこっちたちはこんなに同じ時を過ごしていたんだなと感じさせるような、それがこの話の厚みを増しているなとすごく思った。おやすみなさい。で締めるのもよき。いずれ目バキバキになったりいろり苦戦したりも思い出に。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。